안녕하세요カオル입니다。はい、ということで、お昼になりましたので、今日も私のお昼ご飯を食べに行きたいと思います。はい、ということですね、今日は前回なんだっけな、何の動画だっけな、あ、そうだ、食べ放題の麦ご飯ビビンパのお店をね、紹介した時に食べながらね、みんなにセリ好きって聞いた回があったんですけど、意外と DM とかあとコメント欄でもセリ好きなので紹介してほしいですっていうのが結構あって、そう、なんかDM とかコメント欄で見たら、あんまり日本ってセリを使った料理が多くないらしくて、使うとしたら鍋に入れるとか、まあそういう感じ、なんかと一緒に食べる野菜、まあ言うて多分好き嫌いが分かれるからさ、私が知らないだけなのかもしれないんだけど、そう、韓国結構セリ料理っていっぱいあって、サムギョプサルとセリも食べるし、チゲだったり、あとチョンゴル鍋物にもすごいいっぱいセリを入れることが多いし、今日紹介するところはセリコンタンとセリユッケビビンパが食べられる、なんか韓国人もめちゃめちゃ並ぶぐらいの、そう、有名なお店、美味しいと有名なお店に行ってみたいと思います。場所がですね、ヨンサンエリアです。ヨンサンで、ヨンサンがヨンサン駅と新ヨンサン駅があるんですけど、今日紹介するのは新ヨンサン駅の一番出口からです。新ヨンサン駅の一番出口から歩いて、5分かかんないくらいかな、そんなに遠くないので、そこ行って、今日はねご飯食べたら、その後近くでちょっと可愛い感じの一軒家カフェみたいなのがあるので、そこに行って、はい、ヨーグルトとか食べようかなと思っております。ということで、じゃあいつも通りね、みちゃんないから始めていきたいと思います。それでは、おう、じゃん、はい、じゃあこちらが新ヨンサン駅の一番出口になります。で、エスカレーターから上がってきたら、目の前の、はい、信号を渡ります。はい、で歩いてくるとカムジャタンのお店とね、こっち斜めに入る道があるんですけど、こっちを斜めに入っていきます。日本料理屋さんだ。うまみ、名前いいね、いい店名だ。わあ、ちょっと待って、今さ2時過ぎてんだけど、こんな並んでんの、やば。見て見えるかな、今さ受付やったんだけど、今ね2時16分なんだけど、待機が113番目、私が113番目だよ。前に112組も待ってるの、やばくない？私これいつ食べれるんだろう。そこが今日のお店のヌンドンビナリってお店なんだけど、このね、前に立ってる人たち以外にもまだ待ち時間来てないから、そ、違うとこで待ってる人もいるのね。でも私さ、平日の、お昼過ぎ2時とかは並ばないで食べれましたって人がいたから、今日も大丈夫かなと思ったんだけど、めっちゃ並んでるわ、びっくりした。私が頼むのはシクサの中にあるやつですね。ヌンドンユッケビビンパ、これがミナリユッケビビンパ、セリユッケビビンパですね。あと有名なのはコムタン。あと周り見ると結構鍋物食べてる人も多いかな。ユッケビビンパミナリチェロガヌコマッチョ、クバハナチで。今私入ってきたんだけど、2時15分に到着して整理券みたいな登録したんだけど、今4時半に入ってきました。私は撮影に来たからさ、中間でカフェとか入ったけど、これを外で待つっていうと相当待たなきゃいけないから、ちょっとこれはしといた方がいいかも。だいたい金曜日のお昼過ぎに来ても2時間待ちって感じですね。で、今入ってきたんだけど、見てこんな感じでね、セリとあとチョコパイが、はい、もう準備されてます。並ぶのは知ってたけど、こんなに平日のお昼過ぎまでずっと並んでると思うのかな。今入ってくる時に見たんだけど、金曜日の4時半ぐらいで前には200組以上待機がありましたね。人気にもほどがあるだろうぐらいの人気ですね。やばい。ねえ、前のこの筒に入ってるのがチョコパッチだって。うわ、さて今日はしっかり取れるのか。
네감사합니다아네감사합니다들어있는데불편하다고하시면네말씀해주시고네더부족하신말씀해주시고네감사합니다네짠하이저こちらが出てきましたユッケビビンパじゃん、はい、ということで出てきました。こちらが、ニラ、違う、もうやばい、テンパりすぎてるのかもしれない。はい、ということでこちらが私が頼んだ、ミナリユッケビビンパです。まあ、名前はミナリユッケビビンパじゃなくてヌンドンユッケビビンパですね。この緑のやつが、皆さん大好きなセリでございまして、真ん中にユッケが乗っかってて下にご飯があります。で、他には机の上にあったね、ソパッチと、それからミナリのサラダが、はい、ありましたね。それからビビンパが出たのと一緒にこれムグソコギムグがつきますね。中にはこういう牛肉が入ってて、あとは、はい、大根です。これ美味しいところは本当に美味しいから、これ楽しみだわ。このビビンバップがこれで1万5000ウォンです。なんか結構ボリュームとかさ、だからこういう感じで見たら1万5000ウォンじゃなんか安い気がしてきた。はい、ということで、今運んできた時にね、説明受けたんですけど、これ簡単、なんか醤油ベースのドレッシングというかソースがかかってるそうです。なのでこのまま混ぜて食べればよくて、上にはねすごいなんか新鮮っぽいユッケとみなり、それから玉ねぎもちょいちょい入ってますね。で、下には、はい、ご飯が入ってます。こんな感じ。すごい、やばい、セリを惜しみなく使ったビビンパだわ。じゃあね、ちょっと混ぜていきたいと思います。やばい、今日はちょっとこの角度で食べたいと思います。見て、じゃん、じゃん。じゃあちょっと混ぜたいと思います。なんか新しいビジュアルだ。じゃあ食べていきたいと思います。やばい。じゃあまずこっちの野菜から。生シェイこんなに贅沢に食べるの初めてかも。ちょっとピリ辛のソースがかかってる。美味しい。スープ、やばい、スープだけで売れる。中もお肉めっちゃやるから。いや、これ待って、めっちゃ美味しいよ。じゃあ早速このメインであるユッケビビンパ、ミナリユッケビビンパ、じゃあいただきます。最初はユッケビビンパにサンチュが入ってる感じになんかこう似てたんだけど、噛むとさ、こう香りが出てくるから、噛んで後味にすごいセリ感がある。美味しい。しかもシャキシャキセリが、なんか今まで食べてたユッケビビンパと全然違う。なんかビビンパってよりもユッケご飯にセリ、なんかビビンパ感がないのは多分コチュジャンじゃないからだと思うんだけど。買うときはまあ普通、セリ好きの人さ、あんまり日本でも生のセリって食べる機会ないと思うの。韓国でもお鍋に入れたり、あとサムギョプサルみたいに焼いちゃったりしちゃうから半生とかが多いんだけど、ここは 100% 生セリ。塩辛食べてみよう。ちょっかい、うん、こっちのちょっからだ。お店がね、2階まであるの。私今2階に通されたんだけど、1人で食べてる人は2組いて、あとはだいたい2、3人で鍋食べたりとかしてるかな。で、私が、2時15分に入ってきて、前の待機が113組だったんだけど、私のなんか体感だけど、お昼はビビンパとかコムタン食べる人が多いから回転率が高い。だから113組あっても大体2時間で食べれたけど、夜になると多分お酒も入るし鍋物も増えると思うから、夜の8時間の方が比較的に長いと思う。だから同じ前に10組って言っても、お酒飲んでる10組とただお昼ご飯食べて出てくる10組ってやっぱ時間違うからさ、夜になったらどれぐらい待たなきゃいいか分かんないね。でもここまでさ、セリが多いじゃん。だからユッケの味しないんじゃないと思ったの私も。でもユッケの味の方がする。なんかもうちょっとセリの方が香りが強いかと思ったけど、全然ユッケの方が強いっすね。
不思議なのがセリが結構香りが強いじゃん。でもあのユッケビビンバが邪魔をしないの。これがすごい不思議。だからといってセリの香りが全くないんじゃなくて、噛んだ後半にふわってセリの香りがするし、あとめっちゃシャキシャキ美味しい。でこの店の代表メニューというか有名なのがヌンドンコムタンって言って、コムタンになんかめっちゃいっぱいみなりが刻んだやつが入ってるの。それもめっちゃ美味しいらしくて、今私このスープ飲んだ感じ、ここのスープ類絶対美味しいと思うの。この一緒にくれる牛肉大根スープめっちゃ美味しい。マジで結構いろんなテーブルで頼んでる。鍋物もね絶対美味しいと思うんだよね。ここが祝日とか以外は昼の11時から夜の11時までやってるんだけど、さっき私がさ整理券登録したじゃん。予約がね電話とかではできないんですよ。だから絶対お店の前に来て整理券をもらってみたいな感じですね。で整理券が番号が必要なんだよね、電話番号が。韓国の電話番号ない人どうしたらいいか後で降りたら聞いてみるわ。韓国の電話番号ある人はスタンドで登録しておくと前にあと何チームですみたいなのがね出る画面になるので、旅行できて番号がない人はどうしたらいいんだろう。여기혹시외국인오면전화번호없을때어떻게대기를해야되나요저희가외국인번호가없으시면은 네일단저희직원들번호를입력해주신다음에 네웬만하면저희가 DM 을드리거나아니면앞에대기하셔야되지 네알겠습니다감사합니다 네まあ平日っても金曜日だから週末には入ると思うけど、普通に会社はやってるじゃん。会社とか学校とかがある中で2時に来て2時間待ちだったら週末4時間5時間待ちはマジだね。てかマジで私先週のブログとか見てさ、この時間だったら並ばないって書いてあったのに。そっか、みんな同じように考えるからみんなそのブログ見てこの時間に来るのかな。マジでめちゃめちゃ待つけど、この近くカフェもあるし、あと43駅があるから、アイパーク、アイモールだっけ、なんかデッカ城みたいなデパートもあるから、ここで受付して近くのカフェで時間潰して待ってるか、43駅の方に行くかって感じで、うまく時間使わないとかなり旅の時間ロスになる。これを外で待つのはかなり辛いと思う。いやでもすごくない？日本人はさ結構並んで待ったりするけどさ、韓国人ってやっぱりパリパリ精神、早く早くみたいな、待つの嫌いみたいな感じだから、そんな韓国人が2時間3時間ましては5時間も並んで食べるんだからさ、すごいよね。これ食べ終わったら行こうと思ってるカフェがドトリなんとかって言って、ドトリって日本語でどんぐりなので、トトロじゃないんだけど、トトロみたいな人形が置いてあったの。だからなんかなんて言うんだろう、一軒家をなんかメルヘンじゃない、なんか童話みたいな感じでリモデリングしてこうデザインして可愛い感じのカフェなんだけど、そこはグリークヨーグルトがね美味しいらしいので、口コミ向かったから行こうと思ってるんだけど、こっから歩いて4分ぐらい、めっちゃ近いです。イッパーソぶっちゃけ私はもうちょっとセリ感が強いかと思ってたの。だから私的にはちょっと物足りない感じっちゃ物足りない感じだけど、セリが強すぎるとやっぱ他のものの味が分かんないから、そう考えるとバランス取れてるのかなって思うけど、はい、ということでごちそうさまでした。どうだったでしょうか。私本当に何十個もブログ見て、この時間だったら並ばなくても食べれるっていうブログ本当にいっぱい見たのに、みんなそれを見てきたのか知らないけど、めっちゃ待った。
いやでも2時間だからまだ待たない方なのかな。整理券発行時間からもうすでに80組100組ぐらいあるんだって。だからどんだけね、あの先に来ても同じぐらい待つから、どうせだったらもう昼ぐらいに来て整理券登録してカフェで待って、時間になったらお店に行くのが本当に正解だと思います。美味しかったけど、これをまた並ぶのかって言われたらちょっと私は並ばないかなって感じかな。他のお店でね、あのミナリユッケビビンバってないから本当に新しくて楽しいんだけど、セリの香りがすごい強いわけではないから、よく行ったらあの誰でもね拒否感なく食べれる味だし、悪く言ったらあのセリ好きにはちょっと物足りない味って感じかな。まあ、私的には思ったよりかはセリ感なかったけど、まあ一回食べてみるには結構面白い。はい、あのいい感じのビビンバでしたね。はい、ということでじゃあその私がさっき言った、ドトリカフェっていうところに行ってみたいと思います。待って、今日ここのカフェさあ行こうと思ってきたんだけど、こんな並んでんの、やば。ちょっとこれは待てないから次だな。エスカレーターエレベーターないよ。ここは団体不可能と最大3人までだそうです。これを押すんだ。そこの前にね人がいっぱいいるところを見えるのがさっきねご飯食べたヌンドンミナリってお店なんだけど、それの対角線上にあるカフェなんだけど、ここがめっちゃ超個人カフェみたいな感じでめちゃくちゃ雰囲気いいですね。今注文してきたんですけど、めちゃくちゃこだわりのあるそういうなんかチェーン店とかじゃないハンドドリップのコーヒーを楽しみたい人向けのカフェなんですけど、店主さんがとりあえずなんかこうコーヒーの豆の説明してくれて、これがこんぐらい酸味があってこれがこうでみたいな話をしてくれて、で私は酸味があるのよりも香ばしいのが好きって話をしたら、ウガンダっていうコーヒーの豆があのすごくそれに合ってるということで、それのアイスとここで美味しいと有名なプリンを頼みました。来てみた感じ日本語のメニューはないし、メニュー表が店主さんの手書きなので韓国語かなりできる、韓国に住んでるっていう感じじゃないとちょっとオーダー自体もちょっと難しいかもしれない。まあ、私がそこまでコーヒー詳しくないからだけど、コーヒー詳しい人が来たら普通にコーヒーの多分名前は統一だと思うのでそれで頼めると思います。すごくお店のね感じも良くてちょっと楽しみですね。コーヒーも빨대를 제공하지 않아서 너무 급하게 드시면 얼음이 튀어나올 수 있으니까요. 천천히 드시고요. 짠! はい、ということで出てきました。こちらが私が頼んだウガンダっていうコーヒーのアイスクリームと、アイスクリームじゃないな、アイスと、それからここで人気のあるプリンを頼みました。見たら分かると思うんですけど、このプリン日本式なんですよ。発音も韓国ではこれをプティンって言うんですけど、わざとプリンって書くところもあります。ということでじゃあ私日本でもさプリンあんまり食べたことないんだけど、めちゃめちゃ久しぶりのプリン食べてみたいと思います。それさ、ここのアイスコーヒー飲んでみたいと思います。私結構アイスコーヒーさ、韓国で飲んでるから詳しくはないけど、味はわかる。何これ、コーヒーなんだけどデザート食べてるみたいな感じ。今までどこのチェーン店でも飲んだことないコーヒーの味、美味しい。普通のアイスアルミラカーノとかよりも酸味があって、でもなんかコーヒーの香ばしい香りとまたちょっと違った新しい香ばしい香りで、それから飲んだ後めっちゃ口が軽い、口の中がさっぱりするコーヒー、めっちゃ美味しい、めっちゃくちゃさっぱりする。ということでじゃあプリンの方食べていきたいと思います。근데권영일은약간들어올때좋은거안들어올때안좋은거들어올때는또열심히하는데단력이야바저는이슬쪽제일낫고단력이야바기관에서맡겨서めっちゃ濃厚。昔なんか友達からもらった手作りプリンの味がする。私そこまで日本帰ってるとか絶対プリン食べるとかそういうタイプじゃなかったんだけど、これはさ日本帰ってプリン探すぐらい、これめっちゃ美味しい。下の黄色いところがめっちゃ濃厚で、上のこのカラメルが乗ってる部分あるじゃん、それがなんていうの、ちょっと膜が張ってる硬い感じって言ったらいいのかな、ちょっとなんかこう硬い部分、うわめっちゃ美味しい。しかもカラメルが、私あんまり苦すぎるの苦手なんだけど、これは美味しい。最高の食後のデザート。
かなり上級者向けというか、コーヒー好きの人のためのカフェではあるんだけど、隠れ家的な、多分これ知ってる日本人いないんじゃないかな。43駅からも歩いて近いし、人がいっぱい通る通りだけど、多分まあ位置的にも5階まで上がってくるっていうのもあるし、3人以上ためっていうのもあるし、そこまで韓国人も知らないと思うし、私は一人旅行で韓国来たりとか、2人でデートとか、落ち着いた韓国旅行をしたいとき、一息つきたいときはここすごくおすすめですね。ちょっと価格もちょっと高めなんだけど、このビュー、この位置で、この静かさだったら私は結構おすすめできますね。とりあえずコーヒーがめっちゃさっぱりしてて美味しいし、店主さんがすごくコーヒー詳しいっぽいので、韓国語できる方は店主さんに相談しながらコーヒー決めてもいいと思います。それからプリンめっちゃ美味しい。ってか私日本でプリンそこまでさ、なんていうの、顔みたいな気持ちにならなんて言ったらいいんだろう、ビュッフェとかにあっても選ばない感じ、本当に関心ゼロだったんだけど、ここの食べてから日本の食べたくなった。はい、ということでごちそうさまでした。行列やばかったな。いや私本当に食べたかったからめっちゃ探したの、ブログとかお店の待機時間とか平日とか待機がない時間帯とか待機が短い時間帯とかめっちゃブログ探して、それでも前にね113組待ってたね。私が見たのは週末土曜日朝一行って9時間待ちだったそうです。まあそんな感じでね、すごい人気なミナリコムタン、それからミナリユッケビビンパのお店行ってきたんですけど、どうだったでしょうか。私的には日本では絶対食べれないミナリユッケビビンパだから、もうこれこそ韓国ならではって感じじゃないかなと思いますね。そんな感じで待つ気持ちがある人はぜひ行ってみてください。ということで今回は韓国人が5時間以上待って食べる超人気店のミナリユッケビビンパと、静かで落ち着ける隠れ家カフェの紹介でした。それでは今回もご視聴ありがとうございました。그러면오늘은여기까지終わります。